こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。スターフォースポケットを始めていきましょう。今2月の1週ですね。ごきげんよう。コラボガチャチケット。私は喜多方くるみ、よろしくね。フィールオーライ、なんだろうこれ。プレゼントが届いてるわよ。なるほど、マキワオ一回引くのには5枚いるんですね。あー、残念ながら引けなかった。中よ。さてと、前回の成績、そう、香港カップですね、が1着だったんで。いい感じだわ。元気いっぱいね。イベント開催中よ。いい仕上がりだわ。嬉しそうね。イベント開催中よ。クエスト達成よ。イベント開催中よ。イベント開催中よ。ちょっと出来が気になりますね。いい感じだわ。別は会話どうだ。いい感じだわ。イベント開催中よ。何かよ。WBC ですね。WBC クラシック戸崎騎手です。さあ、結果はが出ましたらまたお送りします。ではまた後で。
しみね。はい、結果が出ましたので見ていきましょう。2.6 倍ですね。ただいまより投票受付を開始します。おー、20丸3つ、残りの1つも丸です。ライバルはアメージングリーガルドアホームランの順ですね。取ってるんでね、 WBC ぐらい取れなきゃいけません。3勝目を目指します。1枠1番ですね。 WBC近代競馬発祥の地イギリスに世界を代表する名馬が集いました。栄冠を勝ち取るのは果たしてどの国の代表馬か。さあ飛び出した12頭、4番ちょっと良くないのかな。4番ここでギャッツビーが強く出ました。さあ先行するのは何か。先頭に立ったのはミッデイ、10番パワーポエティックプリンスが追いかけます。それからアメージングリーガル、そのうちパワーホームラン、そして5番手にアーキペルト、それからトワイスオーバー。これが一番人気のカタノバレー、目下連勝中、5番フリーイーグル、ほとんど馬体が合っています。そしてその外にバーザー、そのうちにスターオブコジーン、それからもう一頭リップバンニンクル、一番後ろにザンデイガツリー。もう一度前から整理してみましょうか。10番パワポエティックプリンスが先頭です。差が開いてミッデイ、そしてその後ろからアメージングリーガル、6番パワーホームランがこれを追う展開になりました。展開だ。3番アーキペルト、それから2番トワイスオーバー、ここにいた1番カタノバレー、絶対王者の走りに今日も全観衆が注目しております。そして外からはフリーイーグル、ワーダーがその後ろ、9番黒い馬体、スターオブコジーンであります。その外からはリップバンニー。さあいよいよ最後の直線。あなたの相棒は大舞台で力を見せつけることができるのか。カタノバレー直線伸びてくるのかどうか。先頭どうだろう、ちょっとなんかアメリングリーガルが3番手、外から切れ味はいいが残り200。さあグリーンイーグルをかわせるか。道が飛んでいるカタノバレー、しかしびっくりだ。なんとなんとグリーンイーグルが1着。残念ながら2着で終わりました。残念。1着5番、2着1番、3着6番以上のように確定しました。レースを終えた馬が戻ってきたわ。クエスト達成よ。プレゼントが届いてるわよ。イベント開催中よ。何か用？イベント開催中よ。イベント開催中よ。
ント開催中よ。何か用？はい、WBC クラシック、残念ながら今回は、2着となりました。もちろん引き続き残り36周なので、戦っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。